伊勢エビは仰向けにして包丁を入れてください。うつ伏せ状態だと殻が硬くてうまく包丁が入らないので注意してください。小さい割に味噌がたっぷり詰まってます。味噌だれを作っていきます。いただきます。うんまっ。いや、うんまっ。伊勢海老はお味噌汁とか、まあ刺身もできたりとかしますけど、やっぱり焼きが一番僕は好きですね。このね、たっぷりの味噌と絡めて、味噌と絡めて、
うまっ。日本酒飲みて。ごちそうさまでした。はい、今日はですね、伊勢海老をさばいてみました。いかがだったでしょうか。日本では伊勢海老はその見た目から腰が回り、ヒゲの長い姿の不老長寿を表すとして、祝いの場やお正月などの行事によく用いられるようになりました。鎧をつけた武士のような外見から戦に出る武士を思わせるため、祝儀に使われるとも言われています。天然のものしかいなく、希少価値が高く高級品なので、たまにしか食べることはないです。ちなみに僕は伊勢海老に限らず、海老が大好きです。日本には漢字という文化があります。その漢字を使って外国の方のファーストネームを我が子の名前を決めるかのように僕が決めさせていただきます。リクエストがコメント欄に来るまでは、その国の多い名前を漢字に変えて意味を伝えさせていただきます。インドでよく聞くアディティを漢字にしていく。できました。命名アディティ。意味は穏やかでとても丁寧、人より優れて豊かになるという意味です。あっぱれじゃ。この動画が良かったらぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いします。またお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。